今後ライブ配信である程度決めておこうかなって思ってることを話していきたいと思います。このライブで話そうと思っていることは、最近起こったこと、近況みたいなことを話したり、リスナーの方がどういう風になったとか、経営のことや運営のこと、お金とか資金繰りのああいう今やってる補助金とか、そういうなんで得た情報とかを、発信していけたらなって。身近にこの個人事業主っていう形態考えながら伝えていく。こうやって喋ることで自分が今考えてることを整理していくっていうのも兼ねてやっていこうかなと思ってます。近況の話だったりとか、経営とか運営のこと、機械のこと、このメーカーの機械はこんな特性あるんやけども知ってたみたいなことが話し合えたりとかね。それが機械じゃなくても工具だったり、こういう補助金最近ゲットしたぞとかそういうね、ことでもいいんで、テーマを決めてね話していきたいなっていう風に今後やっていこうと思います。配信頻度についてなんですけども、毎週木曜日の8時頃固定でして、金土日のどっかで不意に1回するみたいな、そんな形であえて木曜日にした理由なんですけども、皆さんやっぱり金曜日にうだうだと話してるおっさんの声とか聞きたいかっつったらそうでもないじゃないですか。ちょっとね AI に聞いたんですよ。僕の動画ってだいたいどの辺で見られてるって言ったら火曜から木曜って。じゃあ金曜日翌日だし木曜日にしようかなっていうノリで決めました。メンバー限定とかっていう風に前回話したりしたんですけども、会費もらってみたいなことするその器じゃないなっていう、ちょっと避けてます。ちょっと下水話、金取ってもええんちゃうかみたいなことがね確信を持てたらねやろうかなっていう。その確信が持てない間はやっぱりね消極的というか時間を欲しいっていうことでこんな風にしてます。話すことは今ほぼほぼ終わりました。せっかくなんでね改めて自己紹介といいますか、堺テックは堺鉄工所っていう工場を親子で経営してます。自分の YouTube のトップ画像でちゃんと堺鉄工所っていう風にやってるっていうのを書いてるんで、改めてね自分のことが滋賀でやってるとかっていうのも詳細書いてあるんでそこを見てもらえたらね、私が一体どういう仕事をしてるのかっていうのが一発でわかります。多分もともとねこういうことをしてるっていうのを隠したままやろうっていう気はさらさらなくて、自分の存在を知ってもらうために最初ホームページまで立ち上げて、この YouTube 始めたコンセプトは自分には後継ぎというものがいないんで個人でやってるんで、この技術もったいないな、このまま放置して消えていく、誰も継ぐものがいないっていう状況なんで、消してしまうぐらいだったら出してしまって、でそれがきっかけで、自分にも何かしら人徳みたいなのができたらなって。別に出し惜しみせず、でもちょっと出し惜しみしてるな大事にしてる技術はそのままにしてるっていうのもあるんで、ここでメンバーとかの方に繋がってくるんですけども、ある程度自分の方の動画ですごいなっていう風に思ってもらえたタイミング、そのタイミングでね合わせてメンバーとかを作って、一応考えてるのが YouTube で見てますと、個人事業主でこういう風にして稼ぐっていうのは普通言わないじゃないですか。どんな業態にしろ。たまにねカフェ経営してる人が収支内訳うんたらかんたらってやってる動画見るんですけども、工業はないな、製造業は。だから自分もある意味誰も手つけてへんところに、自分から突っ込んでいったろうかなっていう考えで、最初はねメンバー限定で一般出すのはほんまに上っ面だけでやっていこうかなと。やっぱメンバーに固定にした方がお互い大事なソース情報を気軽に出し合えるんじゃないかなっていう、一種の約束されたコミュニティみたいなところを作れたらなと。でそれを作るならやっぱりメンバー限定のライブにしてアーカイブを残さないっていうやり方やっていこうかなと思ってます。でメンバー限定の横動画とかああいうのは一応目星はついてるんですけども、撮れんのかな、視聴回数とか。一番嫌なのが
入ったのにこんなもん見せられたらとかって思われるのもこっちも嫌やしね。なんか気分的にそんだけ自信がないんですよね、自分自身に。製造業のその YouTube チャンネル大体が、いやそれ旋盤じゃなくてフライスでやれよっていうようなアクロバットなやつばっかりやし、みんなが素晴らしいとかでそういうのにじゃあ踏み込んでいけばいいやんって言われたら、いやー自分の糧にならへんなっていうところで、どんな MacBook Air にしたのかっていうと M5 チップのやつで、そうメモリがですね24ギガ、言ったら1個上ですね。その上が32ギガになるんで GPU10 コアにして M4 の MacBook Air 使ったんですけども、で256でやってたら一瞬でね210ぐらいまでスレジ食ったんですよ。 iCloud のサービスも加入して、500以上でやってるんですけども、あれがね追いつかなかったんですよね。動画とかをこうやりまくってしまったせいでパンパンに詰まるみたいな感じになって思って、これで鈍ったんかっていうので1テラバイトにしました本体に余裕を持たそうということで520何ギガだったかなをすっ飛ばして1テラいこうってなりました。それだけあればね、原価償却の考えでいくと余裕で7年を持つかなと。7年って言ったのは OS のサービスですね。金をちょっと多めにかけるとこうなんですかね、やったろうやんけっていうような気概が持てると言いますか、一種のバイキルトですね。リスクを背負ってやっていこうっていうので買っちゃいましたね。普通に MacBook でなんか話を考えて思ったら、旋盤加工を始めた理由は親がやってたからですめっちゃ安直でしょ。そんなもんなんですよ。その時はね親とは別に仲悪くなかったんですよ。若い頃はむしろ尊敬してたというか、自分がある程度分かってくると罵り合いとかそういうのに発展して生活が苦しくなってとかいういろんな経験がありましたね。1000万やり始めたって言った点でいきなり自営業をやり始めたとかって言ったらそうではなく、一回ねサラリーマンやってでそこから帰ってきたっていう感じですね。いますか？ざっくりもう10年かでやってる内容としては、ぶっちゃけ言いますと NC は今現在使ってる大日金属のだけですね。大熊の LB はまだ触ってないんですよ。なんで使ってないんかっていう理由を言いますと、教えてもらおうという気はあったんですけども、すごいね入ってこないんですよ。いきなり三角関数の問題をポンポン挟まれて脱線したら元に戻れなくなるんですよ。それが嫌でもういいわ自分で覚えるわって言って数年経ちましたね。一番ね仲が悪くなったのはね金が理由なんですけどね自分が分かっててなんでお前が分からんっていうのをすごい押し付けられたっていう感じですね。どこが分からんねんって言われたら、いや何をしたらゴールかが分からへんねんっていうねですけども、8時といっても8時ジャストっていうわけではありません。アーカイブは残すんで冒頭聞けへんかったよなって言っても一応大丈夫なようにします。それじゃあね明日も気張って頑張って自分の生活のために仕事を頑張っていきましょう。次回の配信でよろしくお願いします。それではお疲れ様でした。